こんばんは。これですね、リリースから2週間以上経って、まあ、ようやくね、落ち着いてきた頃だと思うので、ゲスバを遊んだ上で思ったいいところと悪いところを話していこうかなと思います。ということで、早速ね、やっていこうかなと思います。まあ、まず、フェスバがまあ、どんなゲームかと言いますと、まあ、詳しくはね、過去に取り上げてるんで、まあ、そちらを見てもらった方がわかりやすいかなとは思うんですけど、まあ、いわゆるモバといったジャンルのゲームです。まあ一応4つのルールがあるんですけど、まあ大まかに例えるんだったら、まあそれですね。で、その4つのルールがあるという点が、まあリリース前に関しては、まあその過疎の原因になるんじゃないかとちょっと懸念してはいたんですけど、まあそんなことはなかったですね。なんかマッチング分散するんじゃないかと思ってたんですけど、まあそういうこともなくて、まあ敵を全滅させた方が勝ちのチームサバイバルと、まあクリスタルを一定個数持ち続けた方が勝ちの、まあクリスタルハンターの方に関しては、まあ結構まあ緩い感じでできるんで、まあ、割といつ行ってもまあ人はいますね。で、残りのまあ陣地取りのまあアンテナハックと、まあ防衛運搬のキャノンエスコートに関しては、まあランクマッチといって、まあ、このゲームはあのキャラごとにランクがあるんですけど、そのランクを上げるためのレートがまあ多くもらえるんですよ。なので、基本的にはガチでやる人はまあこっちに潜ってるんで、人はいますね。割となんだろう、その、ニーズがそれぞれ違うんで、まあ、どっちかに偏ってるということは、今現時点ではそんなに感じてないです。ただまあ、いつ行っても人が満杯かと言われると、そうでもないですね。多分何個か部屋が用意されてて、まあそれにランダムに振り分けてるんだとは思うんですけど、まあ、人がいない部屋にぶち込まれてしまうと、まあ、マッチングは結構遅いこともあったりするんで、まあ、そこはちょっとね、改善が欲しいかなと思いますね。戻るボタンとかあるといいかもしれないですね。あとはまあ、ランクマと、まあ、ゆるマッチ、さっきのまあ、そのチームサバイバルとか、クリスタルハンターとかのやつを入れ替えても面白そうっすよね。せっかく4つのルールがあるんですし、そこら辺とかまあ、柔軟になんか変えたりとかすると、飽きも来づらくなっていいのかなと思いますね。まあ、あとはキャラを増やすのはいいけど、ステージって言ったらいいんかな。遊ぶところも増えたりすると、まあ、よりいいのかなとは思いますけど、まあ、そこら辺に関してはどうせね、予定されてると思うので、まあ、そこら辺はこれからに期待かな。あとはまあ、ルールごとに強いキャラがいたりとか、まあ、立ち回りがそれぞれあるんで、固定でパーティーを組んでやってる人たちが、まあ、圧倒的にこのゲーム強いんですよね。このゲームね、結構ペイトゥーウィン、まあ、簡単に言うと課金量が多い方が勝つってよく言われてるんですけど、まあ、間違いではないですね。まあ、突した方が強いんで、まあ、上位ランク帯になればなるほど、まあ、突然手になってくるかなとは思います。ただ、まあ、その、キャラを強くしたところで、ノラルと相性があるんで、マッチングゲーなんですよね。まあ、アンテナハックだと、まあ、ノアがいるとだいぶ有利だったりとか、まあ、キャノンエスコートだと、まあ、ルシファーとか、まあ、そういった高火力キャラがいると、まあ、速攻でキャノンを壊したりとかして強かったりとかするわけですよ。まあ、立ち回りで言うと、まあ、キャノンエスコートだと、まあ、キャノンを破壊すると破壊ボーナスってものがあって、まあ、スタミナを回復したりとか、まあ、スキルが回復したりするんで、まあ、開幕に関しては修復しないで、敵の数を減らしたりした方が強いんですよ。なんですけど、それを知らないと直しちゃうわけじゃないですか。というか、まあ、その直すゲームなんで、普通に考えたら直した方がいいに決まってるんですけど、まあそういった事情があったりするんで、まあそういったことをしてしまう人もいると。で、その結果的にスキルを使われて、まあ数的有利を取られて、そのまま負けてしまうってことも、まあたくさんあったので、まあそういうこと考えると、まあノラで組むメリットが、まあほぼないんすよね。一応ノラボーナスってものがあったりはするんですけど、まあビビたるものだったりするので、まあ、結局課金してるノラよりも無課金の固定チームの方が強いってことになってしまってるんですよね。なのでそこら辺のバランスは今後の課題になるかなとは思いますね。他のゲームとかだとそもそも固定とノラはマッチング分けたりしてるそうなんで、まあ、そこら辺とかが起こったりするのかな。まあでもこのゲームで分けちゃったりすると、かそっちゃったりしそうだから、まあ、ノラで勝った時のレートをさらに増やしたりとかした方がいいかもしんないですよね。まあこのゲームは配信機能があってそこから参加できたりもするんで、まあそれをしてほしいってことなのかな。分けちゃうとそれがね、しづらいですからね。UI もまあわざわざね、配信を真ん中にね、設置したりしてるぐらいなんで、目玉として置いてる感じですよね。まあ、とはいえいろんなところで言われてるポイントではあるんで、まあ、ここら辺は改善されるといいですね。で、その配信機能も、まあ、正直何とも言えなくてですね、まあ、アプリ内で完結することで、まあ、その他のアプリへの流入を防ぐ目的があるとは思うんですけど、今の時代それはちょっと合ってないんですよね。ゲーム自体の面白さももちろん、まあ、大事だったりはするんですけど、インフルエンサーの人が取り上げて伸びるってことも結構よくあるんで、この機能は必要だったのかなと思いますね。せめてバックグラウンドで流したりすると良かったんですけどね。結局公式の方もゲーム内じゃなくてその YouTube の方でね、外部に発信とかしてますし、それが答えなんじゃないかなと思いますね。結局外部サイトを使った方が
いいと思ってしまいますね。内部完結しちゃうとさ、その身内で盛り上がるしかないので外部に伸びていかないんですよね。新規がいないとやっぱ6対6の PVP を続けていくのはどんどん難しくなると思うので、これから人減っちゃわないかちょっと不安ではありますね。とはいえこれを改善って結構難しいと思うんで、コラボとかで新規を呼びつつ、まあそれを囲えればまあいいのかなーって感じなので、まあ、これに関してはまあほんと今後次第なのかな。正直ここら辺ってもうなんか耳にタコができるぐらいみんな言ってるじゃないですか。なのでまあ多分公式の人も分かってると思うんですよ。なのでいずれ改善は来そうな感じはしますね。で、途中言ったインフルエンサーの人が取り上げるかっていう話なんですけど、やっぱね、派遣っぽい雰囲気を初動で出せなかったのは痛そうな感じがしますね。やっぱりゲームってみんながやってるからやるってところ強いじゃないですか。なのでやっぱ初速がダメだったからには、まあどこかで挽回する必要がありそうっすよね。まあ、もちろんそれに関してはすでに考えてると思うんで、まあそれに期待ですけども、やっぱインフルエンサーの人も数字持ってるとはいえ、数字持ってるタイトルを触りたいじゃないですか。なのでまあやっぱ何かしらで盛り上がりは必要かなと思いますね。あとはまあ取り上げてもらうんだったらなおさら遊べるプラットフォームは増やしておいた方がいいかなとは思いますね。現状だとやっぱスマホの中でやっぱ足切りがあったりとかして、まあ新しめの端末じゃないとできなかったりとか、まあいろいろ問題はあったりするんで、まあそれを解決するんだったらやっぱいろんな媒体で遊べる、まあクロスプレイ対応は必須になるかなと思いますね。そこに関してはあの公式の番組の方で触れてたので、まあそのうち対応しそうな感じはしますけども、まあ欲を言えばリリース時にまあすでに対応しておいて欲しかったのはまあ本音ではあります。ただまあスケジュールの問題とかもあると思うので納期とかもありますからね、まあ、そこはしょうがないとして、まあ、今後人が減りきる前に対応してもらえたらいいのかなと思いますね。やっぱプレステ5があの転売ヤーにやられて旬を逃したみたいに、対応した頃にはもう人いないってなっちゃったらやっぱ遅いじゃないですか。だからまあできる限り早めに対応してもらえたらめちゃくちゃ嬉しいですけどね。で、はい、ちょっと悪いとこばかり取り上げてしまったので、まあいいとこもね来てくれますと、ゲームの面白さ自体はいいんですよね。まあここが問題なんじゃないかっていう、まあ指摘してる動画とかもねいくつか拝見しましたけど、どれもねゲームが面白くないとは言ってないんですよね。まあそれ以外のところに問題があるからまあダメだよねみたいな感じの触れ方なので、そこは自信を持てるところですよね。まあすでにあるジャンルのゲームなので、まあ、面白さは確約されてると思われるかもしれないんですけど、同じようなゲームにしようが面白くないものは面白くないんですよ。ただの回復になっちゃうこともあるので、ちゃんと面白かったのはまあ本当いいとこなのかなと思いますね。ただまあ同じようなルールのゲームから人を奪えるかと言われるとどうなんすかね。結局現状だとモンストと白猫に興味がある人ぐらいだと思うんで、まあコンパスみたいにコラボで人を呼べたりするといいかなと思いますね。まあ、同じようなゲームだとまあバウンティーラッシュとかもあると思うんですけど、まああれもワンピースっていうまあ IP で人を呼んでると思うんですけど、あれはやっぱワンピースが強いからこそ成り立ってるんですよね。ただそれ自体の IP が強くないんであれば、まあ、やっぱコラボで人を呼んだりするのが一番安定ではありますね。あとはまあ他にいいとこで言うと、まあ、パーティー組んでやってる時はまあやっぱ楽しいっていうとこですかね。まあ、固定チームの問題点はもちろんありますけど、まあ、それはフルパでやってる時かな。全員固定とかになったらまあさすがになんか問題点は出てきそうですけど、2人とか3人でやってる時に関しては、まあ、通話とかしながらねやったりとかして、なんか連携とか取れたりするとやっぱまあ楽しいですし、やっぱまあ一緒にやってくれる人がいればまあより楽しくなるのはまあ間違いないかなと思いますね。まあ、だからこそまあやっぱ配信機能とか交流サイトを用意したんでしょうね。まあ、ちょっと閉鎖的になってしまうのは良くないという点もありますけども、まあ、フェス場について話し合いたいって人にはまあやっぱ使いやすいでしょうし、まあ、いい点もあれば悪い点もあるっていう感じかなと思いますね。という感じで、まあ、他にもね多分遊んでる時にいいとこは思いついてたはずなんですけど、人ってやっぱ悪いとこの方が目についてしまうものなんで、ちょっとねこれ以上はあまり思いつかないので、もしよければあのコメントの方でね、ここもいいとこなんじゃないかというところがあれば教えていただけたらなと思います。まあ正直ね、初動の段階でもううまくいってない感は自分も感じてます。思ったよりも知名度もやっぱ伸びきってなくて、まあ、これからのコロプラの新世代になれるかと言われるとちょっと微妙なとこではあるんですよね。ただまだ白猫にもモンストにも人気キャラってのはいるので、まだまだ挽回はできるかなと思いますね。ただちょっとその挽回が遅くなりすぎるとちょっとあれなので、後から人気キャラ出そうが伸びきらないって感じなので、できる限り早めに挽回できるといいですね。まあ後から伸びた例で言うとブルアカがありますからね。
まだわかんないですよ。とはいえ、やっぱりまあ、今後頼りになるのはコラボかな。全員が全員、モンストとか白猫のキャラに惹かれてるわけじゃないじゃないですか。てか、多分キャラの魅力を知ってる人ってのは、やってる人だと思うんですよね。白猫に関しては、まあ、ほんとわかりやすくて、まあ、白猫やってる人の中だと、まあ、キャラ愛が強い人も結構多いですけど、外部からすると、多分、シャルぐらいしか知られてないっていう可能性もありますからね。白猫やってる人とやってない人で結構認識の差はありそうな気がします。で、モンストに関しては、まあ、キャラの魅力ももちろんあるとは思うんですけど、どっちかっていうとゲーム性で受けた感じがするんで、白猫とはまた違いそうな感じがしますね。まあ、ルシファーとかマナとかパンドラとか、まあ、人気キャラは間違いなくいますけど、キャラ人気だけでいけるんだったら今までのモンストの派生作品も売れてるはずですから、ね。なので、まあ、とりあえずどうにかして触ってもらう必要はやっぱありそうな気がしますね。やっぱ新規を増やすとなったらやっぱ手っ取り早いのはコラボなんで、コラボでとりあえず触ってもらう。そこが、まあ大事だと思うので、これからね、どんなコラボが来るか期待かなと思います。ということで、まあ、ちょっとネガティブ多めにはなってしまったんですけど、今回はね、フェスティバトルのいいところと悪いところを話してきました。まあ改めてはなりますけどね、コメントの方でも、まあここはいいところなんじゃないかとか、まあそういったものがあればね、コメントいただけたらなと思います。ということで今回の動画はこれで終わろうかなと思います。それではここまでのご視聴ありがとうございました。お疲れ様です。